はいどうも、車買うチューバーワンソクチューブです。今回は日本全国47都道府県を愛車のうちの1台を選んで巡る車旅ですね。今回の旅車は新型クラウンスポーツハイブリッド Z ですね。こちらで北陸を回っています。富山県そして福井県のあわら温泉で一泊した後ですね、その先さらに、若狭湾の方まで来まして、昨日はですね若狭果実というお宿に一泊したところですね。前回までの車旅はね、下の概要欄からリンクでね、ぜひ前編も見ていただければと思いますが、いや福井県いいですよ。車で来るのは初めてなんですけれども、日本海側のね景色を眺めながらのドライブ最高ですね。で今回泊まった若狭果実はですね、ワンソク車旅市場でもかなり、上位の宿泊金額になったという形で、2名でね1泊10万円を超えていたいいお部屋に泊まらせていただきました。でこちらはですね、古い蔵とかね、民宿とかをリノベーションして新しく、生まれ変わらせたお宿で、2021年とか2022年とか、つい最近オープンした、ばかりのお宿ということでめちゃくちゃ綺麗でしたね。でもやはりね、古い日本家屋をね改装して作っているんで、要所要所にね、その古い建物のこう息吹とか瓦とかをね感じることができるという素敵なお宿でしたね。で恒例のお部屋チェックなんですけど、お部屋はですねちょっと今回奮発して、いいお部屋を取りましてですね、お風呂付きのお部屋を取ったんですが、まあおしゃれと、今まで泊まったこうデザイナーズホテルとか旅館とかの中でも一番おしゃれだったかもしれないですね。若狭湾の、あの海水浴場がもう目の前に広がる、もうガラスの大きなお部屋でですね、そこにソファーがあって、で、ベッドもあるというね、オーシャンビューでしたね。前日は田んぼビューでしたけど、今回はオーシャンビューということで、すごいね、景色は最高でしたね。で、しかもですね、そこの部屋付き、風呂がありまして、そのオーシャンビューを見れる、こう、縦長のお風呂みたいなのがありまして、まあ、浴槽とシャワーっていう感じなんですけど、まあ、そこもせっかくなんで入らせていただきました。いや、ここもね、なかなか良かったですし、お風呂はですね離れの建物にあるんですが男女入れ替え制で、まあ、こちらはまあ最大4人ぐらいが入れる、比較的小さなお風呂なんですけれども、まあ、ここもねオーシャンビューが見えるお風呂となっています。まあ、残念ながらここはね温泉ではなく、まあ、福井の綺麗なお水を使ったお風呂ということだったんですけれども、まあいいんじゃないかなと思います。まあ、遠足祭ということもないですね。そして、夕食はですね砂浜が見えるダイニングで、まあ、オリジナルの懐石料理みたいな、コース料理みたいなのが出たんですけれども、地元福井とかね、オバマとか若狭の、海産物、農産物を使った創作料理で、これもね、とても凝った、趣向が凝らされていて、まあ、量がね、まあ、前日はね、もうビュッフェで死ぬほどたらく食べたんですが、まあ、どなたでも完食できるぐらいのボリュームに抑えられていて、これはね、良かったですね。で、アマダイと言われるね、で、こちらの、若狭では、グジというね、名前で呼ばれているそうなんですが、ある一定の大きさ以上のものを、グジと定義されるそうなんですが、これの若狭焼きというのが出たんですが、もう一匹5000円ぐらいするようなものの、贅沢に、焼かれている、アマダイ出ましたけど、これも美味しかったですね。皮もペロリとね、綺麗に焼ける、なんか、陶焼きというかですね、遠くから焼くことによって、身はほっこり、外はパリッと焼ける。で、皮がすんなり剥がれるというような焼き方だそうです。これも美味しかったですね。で、本来的にはね、この若狭はフグが有名なんだそうなんですが、ちょっとフグを期待してたんですけれども、ちょっと、今回はね、フグが食べれなかったということで、まあ、また来ることがあればね、ちょっと若狭のフグも堪能したいなと思うところでした。で、こちらにはですね、土蔵にですね、蔵がありまして、そこが、ラウンジになっていて、そこで、まあ、オールインクルーシブで、ビールとかウイスキーとか、まあ、そういったお酒、そしてコーヒーとかアイスとか、そういったものも、食べ放題、飲み放題となっていたという感じで、まあ、食事と食事の合間とかね、お風呂入る合間とかに、まあ、この蔵でね、ラウンジで飲み物をいただくというようなこともできました。まあ、部屋に持って帰ることはできないんですが、外にテラスがありまして、まあ、そこでね、波の音を聞きながら、鳥とかね、魚が跳ねるのを見ながら、お酒とかコーヒーとかをいただくというのもね、なんかまったりとした時間で良かったですね。で、翌日はね、朝は、まあ、こちらも和食だったんですけども、まあ、こちらもね、食べきれるぐらいの量で良かったですね。まあ、でもおひつがね、ちゃんと3合ぐらいは炊いてありますんで、まあ、ご飯が足りないということはなかったですし、もうお腹いっぱい食べることができたと。
まあ、こちらもオバマとかのね、組み上げ豆腐であったりとか、グリーンサラダであったりとか、なんかコシヒカリはね、福井県が発祥らしくて、新潟で、広まったというようなことを聞きましたが、そういう豆知識もね、お話しいただきながら、サバとカレーのね、焼き物があって、これもね、美味しかったですね。といった感じで、11時チェックアウトだったんで、結構のんびりさせていただきました。じゃ、今日はね、まだ帰る日ではなくてですね、まあ、ゴールデンウィーク最終日なんですが、一泊足してあります。嫁息にね、有給を一日つけてもらってですね、ゴールデンウィーク最終日に帰ると、おそらく渋滞がひどいことになっているだろうということで、一日足してですね、次の日の平日に帰る、プランとなっています。なので、今回はもう一泊あります。で、次の宿がですね、福井県ではなく金沢に戻る方ですね。石川県内で、宿泊する予定となっています。まあ、その前にせっかくなんでね、ちょっとお土産物を物色してね、一番遠くまで今回のね、旅で来てるんで、この辺でちょっとお土産を見て帰りたいと思います。阿の海水浴場と。密漁禁止と書いてありますけど、そんなに密漁する人がいるんですかね。まあ、今回泊まったね、若狭果実さんですけども、かなりね、映えをこう意識する人にはおすすめできる宿じゃないかなと思いました。もういろんなところを切り取っても、すごいフォトジェニックなお宿で、まあ、インスタとかね、写真とかやられてる方はね、すごいこうそういう SNS 映えするお宿じゃないかなと思いました。まあ、その分ですね、ちょっと、古民家というかですね、旧旅館とか蔵とかを改装して作られているので、バリアフリーには全くなっていません。今回泊まった部屋も3階だったんですけれども、まあ階段を上がっていくと、あと部屋の中にもちょっと段差があるというような感じになっていたので、まあ足が悪い方とか足腰が悪い方とかは、まあ結構ね、上り下りが大変かなって思う部分がありますので、若い人にはね、特におすすめです。まあ、ちょっとね、料金が比較的お高いので、たまの自分のご褒美とかに行く分には良いんじゃないでしょうか。そしてね、やっぱ北陸の海の幸を食べたいと思いますので、ちょっと海産物センターみたいなね、評価が高かったお店を目指して今走っていますが、なんとですね、晴れ男の私としてはですね、珍しく雨に降られてしまいました。まあちょっと荷物の積み込みの時はね、小ぶりになっていたんですけども、それはありがたかったんですが、今日はちょっと一日雨ということで、まあちょっと頑張ってね、東尋坊はもともとちょっとゴールデンウィーク後半雨になるという予報だったんで、早めにね、東尋坊を済ませておいてよかったなというところですね。はい、今ですね、若狭フィッシャーマンズワーフというところで、お土産を物色してきました。その前にもね、なんか取れたて市場っていう、海産物市場があって、タイとかね、本当にでかいの、めちゃくちゃでかいの、この値段で売ってるんだっていうようなのが売ってましたけどね、4500円とかで売ってましたね、あんなでかいのが。で、一応ですね、一番今回の旅の中で遠いところだったんで、まあ福井県名物をね、いろいろ買って、羽二重餅は買わなかったんですけど、まあ福井のお酒といえばね、ボーンとかもありますんで、ボーンのね、ちっちゃい瓶を買ってですね、あと他にもいろいろ福井お土産を買って、地元にお金を落としたという感じで、次のね、目的地目指していきたいと思います。ちょっと嫁息が、実家に海産の冷凍を送ろうと思ったら、ゴールデンウィークは配送やってませんというふうに、まさかの、書き入れ時なのになんか商売気がないなと思ったんですが違うところでね、ちょっと実家に送る海産物をね、配送やってるところを探したいと思って、これから道の駅、若狭小浜まで、近くなんでね、そこに行ってみたいと思います。はい、今ですね、道の駅若狭小浜で、買い物しました。無事にね、今回は海産物もクールで発送できてよかったという感じで、嫁息は1万円分ぐらいね、買って、実家に送ったということで、ちゃんとね、地域にお金を落とせてよかったなと思うところです。で、私もなんか衝動買いでですね、サバマヨネーズみたいなのがあったんで、何種類かあったんで、一応全種類買ったという感じですけども、あとね、サバドラっていうのがありまして、サバのドラ焼きなんですけど、サバドラにはサバが入ってるんですかって書いてあったんですけど、どうやら入ってないそうで、なんか塩を、なんかこの辺の地元の塩を使ったドラ焼きと、サバつけとけみたいなところで、結構この辺はね、サバ推し、サバ街道っていうのがね、ありまして、で、福井からあっちの
どこまで行くんだったら京都の方だっけな、ちょっと忘れちゃいましたけど、確かあの前にも滋賀県行った時もサバ街道でね、焼きサバそうめんとかありましたけど、まあ、そのサバ街道のまあ始発が、福井なのかな。だからサバ推しがすごかったですね、とりあえず。まあ、サバ缶とかね、いろいろ売ってたんですが、まあ、その中で今回サバの、サバドラと、あと、サバのマヨネーズを買ったという感じで。で、ここからはですね、もう福井に来たなら絶対食べたいと思っていたボルガライスっていうのがありまして、それを食べにですね、まあ、有名店に行ってもいいんですけど、ちょっともう道中、結構時間が迫ってきましたので、南城サービスエリアで食べれるという情報を得ましたので、そこでねちょっとボルガライス、なんかボルガ亭っていうのもそのままの名前の、お店があるということだったんで、ボルガライスを食べて宿に向かいたいと思います。はい、まもなく南城サービスエリアですよね。入っていきます。はい、到着ですね。ちょっとボルガライス食べていきたいと思います。南城サービスエリアで、念願のボルガライス食べてきました。あ、まあ普通に美味しかったですね。なんかちょっと有名店でも食べてみたい感じでしたけど、まあ結構ね、カツに、普通にソースがかかってて、で、下にオムライスがあるというのが、まあボルガライスと、なんかロシアのあの噴火をイメージするボルケーノを、イメージした食べ物というような感じで、まあ、まさに噴火している火山のようなね、豪快な見た目だったんですけど もう味は本当に、ソースカツとオムライスという感じで、それぞれしかもね一番下にデミグラスソースが引いてあるので、結構それぞれがねあの濃い味で、まとまってますんで、結構満足できましたね。だからカツとかあのお店によっては牛カツを使っててレア感があるね、あの牛カツ元村みたいな牛カツが乗ってるお店とかもあってみたいなんですけど、それもねちょっと食べてみたかったんですけど、今回ちょっと寄ってる時間がちょっとあんまなさそうだったんで、サービスエリアで食べましたが、あの満足できる味でした。1380円と、比較的安くはない価格とはなってますけど、あの味はね普通に美味しゅうございました。福井といえばね本当はソースカツ丼も有名なので、それも食べたかったんですが、今回はねもう今2時で、チェックインの時間が近づいてますんで、朝ごはんもね比較的結構食べたんで、そんなにお腹減ってなかったんで、ボルガライスを2人でシェアしてね、食べましたけど、ちょっと夜ご飯に備えて、あまり食べ過ぎないように、しようかなと思ってちょっと減らしたという感じですね。はい、じゃあこれからですね、宿に向かっていきますが、福井県をもう後にします。いや、さらば福井県という感じですね。またね機会があれば福井まで来てみたいですけど、結構ね長旅ですよね。京都側から回っても遠いし、北陸の方から回っても遠いしという感じですが、まあこういう機会でもないとねなかなか来ることもなかったんで、愛車でね来てみましたけど、今はね新幹線福井まで通ったんで、電車だったらね結構サクッと来れるんじゃないかなとも思います。そして今日は石川県片山津温泉というところに、泊まる予定ですね。時ヶ嶽ねというお宿を予約していますので、そちら向かって走っていきたいと思います。はい、今ですね片山津インターを降りて、間もなく片山津、温泉というところで、こちらなんか干潟というか何潟っていうんだこれ、芝山潟っていうんですかね、池のような大きな型がありますけど、型ってなんだ、ワンじゃない、まあ、灌漑用のあれなんですかね。あと雪の科学館っていうのがあるみたいですね。なんか人工で雪を降らせた、人のなんか博物館みたいなんですけど、ここも近くにある。さあ片山津温泉行っていきたいと思います。この辺がここから片山津温泉と書いてありますね。近くにも他の温泉街もあるみたいですね。そしてですね道中雨が降っていたんですが、見事に晴れました。青空も見えてますね。風は強いんですけど見事に晴れましたね。
ちょっとチェックインしてからですね、今ちょうど3時ぐらいなんですけど、片山津温泉を練り歩けるかどうかはわかりませんが、ちょっとね、散策ができるぐらい天気が回復しましたね。いやありがてえな。そしてですね、今日泊まる時ヶ嵯峰という、お宿なんですが、なんと、私がちょっと予約するときにね、ちゃんとチェックしてなかったからあれなんですけど、あの震災のこの前のね、2024年1月の能登半島地震の被害によりですね、露天風呂が使用不能ということで、ガビーンって感じですけど、ちゃんと調べないで予約した私も悪いんですが、まあね、やっぱ今回の旅行はですね、地震のね、復興祈願も兼ねてお金を落とすというのも私のミッションとしていますので、まあ、そういうところにもね、お金を落としていきたいと思います。さあ、まもなく片山津温泉時ヶ嵯峰ですね。日ヶ嵯峰と書いて、時ヶ嵯峰ですね。あ、今左手に見えているでっかい建物が時ヶ嵯峰だそうです。隣にワンワンリゾートがあるんですね。結構でもなんか廃業しちゃってる立派な旅館みたいなのはありますね。あ、ここなんだ。ちょっと通り過ぎてしまいましたが、ちょっとエントランスの前につけられなかったんで、まあ、もう一周して、チェックインしたいと思います。はい、ということで4泊5日ゴールデンウィーク2024年、ワンソク車旅 in 北陸ということでやってきましたけど、最終日片山津温泉ですね。石川県の片山津温泉加賀観光ホテル別館時ヶ嵯峰に、宿泊しました。いや、建物自体はね、古そうな感じもあったんですけれども、まあ、クリーンネスもしっかりしていてですね、まあ、今回はね、ゴールデンウィークもう明けた日というか最終日から平日に向かって宿泊したので、まあ、結構空いてて良かったですね。で、こちらもオールインクルーシブのプランを、選択させていただいて、で、ラウンジのところでですね、結構ケーキとか、あとなんかもずくとかね、いろんな塩辛とかのおつまみも食べ放題と。で、ケーキとかも結構いろいろありまして、で、ウイスキー、焼酎、ビール、その他いろいろな飲み物、日本酒も一応ありました。で、それらも、まあ、飲み放題ということで、ラウンジでね、長居する人とかはいいんじゃないかと思いました。オールインクルーシブじゃないプランの人もいるので、オールインクルーシブの人はね、オールインクルーシブ、利用中みたいなね、札を、予約中みたいなね、札を、テーブルに乗せて、飲み物とかを楽しむという感じでした。で、さらにですね、岩盤浴もついていて、それもオールインクルーシブについていると。で、あとカラオケとか卓球とかもオールインクルーシブプランについてると。まあ、5500円でそれらが使えるオールインクルーシブプランみたいなのが付けられると。あと、宿泊してからでも、追加することもできるというふうに書いてありましたね。で、私は最初から付いてるプランで撮ったんで、もう付いて、岩盤浴もさせていただきました。岩盤浴好きなんでね。で、温泉もなんと 100% 源泉ということで、加水していないと。
いうことだったんで、結構ね、温泉成分が良かった感じはしましたね。で、夜ご飯は和風の懐石料理でした。で、結構ね、品数も多くて、肉料理も、ね、2つ出ましたね。うん、ステーキも出ましたし、しゃぶしゃぶも出ましたし、あと天ぷらとかも出たんで、結構満足できました。で、夕食のアルコール含め飲み物もオールインクルーシブに入っているということで、まあ結構ね、日本酒、まあ銘柄とかは選べないんですけれども、まあ清酒だと思いますが、あと熱燗も飲めて、で、あと、白、赤、ウイスキー、ビールとかも、まあ飲み放題となっていたんで、嫁作が結構ね、お召し上がりになっていましたけども、私はお酒弱いんで、まあ日本酒1合も飲めるたか飲めないかっていうぐらいでしたけど、十分満足できる内容でしたね。恒例のお部屋チェックですけれども、お部屋はですね、和室とですね、ベッドのお部屋がついているという和洋室となっていたんで、まあこういう方がいいですよね。で、部屋からの眺めはですね、干潟が見えるというような感じでしたけども、芝山潟が、目の前に見えるというね、干潟ビューだったんですけど、結構これも良かったですね。そして今回はですね、露天風呂付き客室を予約したんで、部屋にね、これまた源泉 100% のお湯が、張られているというね、贅沢なお部屋でしたけど、これもね、夜に入らせてもらったけど、めちゃくちゃ気持ちよかったですね。そして、ベッドもあるという感じで、やっぱ布団をね、引きに来ると、やっぱちょっと気遣いますんで、荷物散らかさないようにしようとかね。やっぱ布団の上げ下げがない、こういうね、ベッドが最初からついているお部屋がいいんじゃないかなと思いました。で、朝ごはんはですね、これまたまあ、純和風の、お食事という感じで、焼き魚がね、3種類、のどぐろとかフグとか選べたんですけど、まあ、昨日ね、ちょっと若さでフグ食べれなかったんで、リベンジということでフグを焼いて食べました。で、朝からね、食事終わってからもう一回岩盤浴に入って、温泉に入って、11時にのんびりチェックアウトしたという感じです。で、今日はもうすでにね、11時回っていますので、まあ、ここから埼玉までストレートで帰っても6時間以上かかるという感じなんで、ちょっと観光もしようかと思ったんですが、あいにくの雨模様ででしてね、昨日の着いた時には、運よく雨が上がったんですけど、まあ、最終日ぐらいは、まあ、帰るだけだから雨上がっても良いかなと思ったんですけど、片山津温泉の周りはですね、雪の科学館ですね、あるみたいですけども、まあ、帰りもね、ちょっと遅いと疲れてしまいますんで、仕事も溜まってますんでね、ぼちぼち帰っていこうかと思います。それでは、お世話になりました。ありがとうございました。はい、今ですね、帰り、一回やっぱり給油をすることにしました。家まで500キロ以上あるんですが、航続可能距離が400何歩と出ていたんで、給油をしました。まあそうしたところですね、今ちょうど1660キロ今回の旅で走ったと。今これ小松駅の、下を通っているところですけども、小松駅のところで、ちょっと給油をしたという感じですね。で、残りの航続可能距離が958キロと出ていますので、家まで500キロとなっていますので、まあ、これなら余裕でね、たどり着けるという感じで安心してね、走っていきたいと思います。で、今のね、リセット間平均燃費がリッター 17.6 まで伸びました。また帰りね、袋でどのぐらいまで、燃費が伸びるかっていうのもね、ちょっと試しながらやっていきたいと思います。はい、今ですね、有曽海サービスエリアですね、行きにも寄ったところですけども、そこで、ちょっとトイレ休憩と昼ご飯を今もう2時ですけども食べたという感じですね。行きもね、有曽海で富山ゴールドラーメン食べましたけど、帰りもまさか有曽海で入ることになるとはって感じですだけど、なんかパスタを食べました。なんかトマト系のパスタの上にカニクリームコロッケが入っている海パスタっていうのと、あとそれ同じようなパスタの上にハンバーグが乗っている山パスタっていうのを食べましたけど、どっちも美味しかったですね。最近サービスエリアのご飯って美味しいですよね。まあ、お腹を満たしたところでまた、道中帰っていくという感じです。果たして最終の燃費がどのぐらいになるのかっていうところですね。はい、今ですね、上信越道横川サービスエリアまで戻ってきました。横川といえばね、峠の釜飯ということで、まあ今までも食べたことはあったんですけど、久しぶりに峠の釜飯食べてみました。素朴な味ですよね。なんか上野からね、湯田中まで走っていた、信州本線っていうんですかね。あれで、まあ横川の駅で、売られていた、まあ峠の釜飯というのが、まあ荻野屋
の、 あの釜飯なんだそうですけども、創業当初はおにぎりとなんかたくあんだけだったみたいなんですが、昭和二十何年ぐらいからか、今の、釜飯のスタイルになったということで、そのね、味が未だにこう受け継がれてるんだと思いますが、結構素朴なお味ですね、うん、でもまあ出汁がねご飯にちゃんと効いていて美味しかったです、うん、鶏も入っているし、なんかあんずのようなものも入っているし、なんか甘い栗も入ってるし、でキノコも椎茸も入ってるし、なんかタケノコも入ってるしということで具沢山ではありましたね、うん、で1300円とで、お土産用のテイクアウトのものもあるという感じですけれども、せっかくなんであの当時のね信州本線の、車両をね、横川のサービスエリアの中にはこう中に入れるようになっていてですね、あの往年の直角のボックスシートで、ね、食べることができるんで、せっかくなんでそこでちょっと釜飯をね当時の気分を味わいながら食べてみましたけど、まあ、こういうのもねいいんじゃないかと思います。はい、そして、旅ももう終盤ですね、自宅まであと130キロまで迫ってきましたけども、残りはあと1時間半ぐらいということで、引き続き安全運転で走っていきたいと思います。はい、ということで、埼玉まで戻ってきました。リセット間平均燃費がですね、出発する前、リッター 15.9 だったのが、リッター18まで伸びました。いや、頑張りましたね。横川を出た時からリセットしてない、平均燃費としてはリッター 23.9 と、まあ山の下りっていうところもあってですね、その辺の燃費はめちゃくちゃ伸びてますね。まあ総合してもリッター18まで伸びました。で、埼玉をね出る前の、走行距離が約700キロ、698キロとかからスタートしてたと思いますが、今、戻ってきた時の、走行距離がですね2150キロということで、1450キロぐらい走ったというロングドライブでした。いやー、でもね疲れ知らずですね。クラウンスポーツいいですよ、うん、燃費もね結局リッター18まで来て、でレギュラーガソリン仕様っていうのも嬉しかったですし、結構ね最終日は涼しかったですけど、中日とかね暑かった、30度ぐらいあった日もありましたが、やっぱりシートベンチレーションありますんで涼しく過ごすこともできますし、あとね走りも良かったと。でレーダークルーズコントロールとかのね精度も良いし、レーントレーシングアシストの精度も良いし、オッドキャストも使えるしということで、もうロングドライブにはめちゃくちゃ快適でしたね。いやクラウンスポーツ良かった、そして見た目も良かったんで、結構道中いろんなところでね映えスポットとかでも撮りましたけど、いやかっこよかった、うん、これはね満足度高い1台ですね。買ってよかった、車12台にもね私選出しましたけど、いやクラウンスポーツ良いですね。これからもね今ある愛車で日本全国いろんなところをね車で旅していきたいと思います。やっぱりね車の旅っていいですね。目的地までただ単に移動するだけの移動手段として車を考えると、まあ、コスパが悪いとかねいろいろ言われたりとかねしますけど、やっぱり愛車で行く車旅っていうのはね、好きな時に好きな場所に寄り道をすることができると。レンタカーの返却時間とかね、カーシェアで自分の私物を置いとけないとか、ティッシュボックスとかゴミ箱とかね置いとけないとか、そういう気を使わなくてよくて、好きな時に好きなところに寄り道できるというのがね、何よりも人生を豊かにしてくれると思いました。寄り道にこそね、なんか楽しいことが待ってたりしますからね。いや車って最高ですね。こういうね、愛車で巡る日本の旅いいなと思った方は、ぜひいいねボタン、そしてチャンネル登録もしていただけると嬉しいです。そしてね車旅はプレイリスト、再生リストでまとめていますので、こういうね車旅の動画が見たいよという方はぜひ、再生リストの方見てみてください。車でも何でもね欲しいと思った時、そして旅行もねしたいと思った時が息抜きですからね。好きなことして経済増していきましょう。それではあんたの物理を刺激する車コーチはワンソクチューブ、次回もお楽しみに。